こんにちは、ママデイズです。今回は赤ちゃんに優しいバナナミルクフランを紹介します。リクエストありがとうございました。まず卵1個、砂糖大さじ1、薄力粉大さじ1、牛乳 130cc を加えて混ぜていきましょう。潰したバナナを半分加えます。1歳児未満の赤ちゃんにはお砂糖なしで大丈夫ですよ。耐熱容器に入れていきましょう。電子レンジで5分加熱します。加熱したら飾り用の粉砂をかけます。完成です。参考になったらいいねやチャンネル登録お待ちしております。リクエストもお待ちしております。アマデイズでした。